さて、天皇杯でも浦和レッズのジャイアントキング、そして JFL の昇格、今や松本山田は日本全国から注目されるチームになりました。しかしですね、松本山田が大きく変化したのはやはりこの人がここ奈良の松本駅で体を張ってチームを引っ張ってくれたことを忘れてはいけないと思います。滝野の水谷さんです。はい、よろしくお願いします。